Jimmy. Hey, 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 hey. 流れてきたアイデアをそのまま映し出して奏でているビート。この言葉お前らになんて到底理解できないような理論。俺らはあぐらをかいて座るウォーズ。これから身にまとっていくオーラ。どこの誰が何を言ったところで説得力ゼロ。へっぽこでしょ。敵を登り声が竜になるように酔いどんで走り出して、これが竜になる。空に十字架注意深く振り向かす前にかますクリティカル。俺の動きは誰だろうと理解不能。勝手にしといてくれよ被害妄想。これ以外には期待しない方向。真似したいならご注にはいどうぞ。リズムで共有する感動&一文字ずつに込める感情。当然挑戦ノーペインノーゲン。当然挑戦ノーペインノーゲン。リズムで共有する感動&一文字ずつに込める感情。当然挑戦ノーペインノーゲン。当然挑戦ノーペインノーゲン。払いすぎてもう払いたくない。価値がないものに金は払いたくない。お前のことなんかすでに分かりたくないし関わりたくない。だってかなりヤバくない。ヒント無用で気づいたイント不労働性味もクソなはず。君の嘘ディスでも言っとくよ。さらす個人情報少ししんどそうな印象の陰謀論。高い進捗道取り前陰を踏もうもしくはリンゴ無効。てか君ご苦労。いい職業をつくための一方向。飲食業よりも鳴らす金属を二次情報よりも日々行動。いい妄想するために耳録音来か地味も量見せる真骨頂。ここから先ならば真独走。リズムで共有する感動&一文字ずつに込める感情。当然挑戦ノーペインノーゲン。当然挑戦ノーペインノーゲン。リズムで共有する感動&一文字ずつに込める感情。当然挑戦ノーペインノーゲン。当然挑戦ノーペインノーゲン。